はい、今回の開封動画はこちら。ドン。ルーキーエディションプレミアム、お待たせいたしました。語り継がれる伝説が今始まるということで、今日伝説的な開封があるんでしょうか。さあ、行ってみましょう。よいしょ。直書きサインが入ってますからね。はい、これがチェックリスト。内側にも選手が配されてます。じゃあちょっと中で見えないようにして開けましょうか。よいしょ。はい、こちらレギュラーカード、グリーン基調で金箔ですね。各球団3枚。グリーン箔パラレルもあるはずなんですけど、入ってますでしょうか。お、佐々木朗希君出ました。宮城君、ね、初勝利挙げました。お、西君ですね。井上康太。お、出ました。新人王有力の森下君です。お、これは石川君ですね。グリーン白板はないですね。はい。よいしょ。じゃあいよいよ2枚入ってるんですが、メモラとこれはソフトバンク1位の佐藤直樹選手のメモラビリアカードと、お、これ箔があるってことは誰かの縦サインですね。おっと、これは宮城選手の縦サインが出ました。じゃん、スリーブに入ってますね、ちゃんと。はい、よいしょ。はい、こんな感じです。はい、1セットに2枚この当たりカードが入ってますので、レギュラーパラレルも忘れずにチェックしてみてください。はい、ありがとうございました。